JR 東海は台風7号の進路予想などを受けて16日、東海道新幹線の東京駅と名古屋駅の間で運転を取りやめると先ほど発表しました。名古屋駅と新大阪駅の間は大幅に本数を減らし、普通車を全車自由席にして臨時ダイヤで運転を行うということです。 JR 東海は東京駅と新大阪駅の間の旅行は東海道新幹線の全線運転再開までお控えくださいと呼びかけています。